今日の刈り上げニュースです。それでは本日のトピックスから。今入りましたニュースです。なんと京安の殿堂で有名なあのドン・キホーテがなんと政党を立ち上げし、ラインに参入するということです。現場には刈り上げキャスターが取材に行っています。それでは現場の刈り上げさん。こんにちは、現場の刈り上げです。あの京安の殿堂ドン・キホーテのドンペイが政党を立ち上げ、国民の生活をバックアップしたいなと党首として5大マニフェストを掲げ、ライン参入とのことです。それでは実際に取材していきたいと思います。すいません、ドンペイ党首、詳しくお聞かせください。初回友達登録特典はお客様との絆を第一に。初回友達登録でかわいいかわいいドンペイグッズプレゼント。地域のお客様に限定した絶対お得な情報配信に自信あり。皆さん友達になって損はさせませんよ。新商品限定品のリリースはまずお友達最優先。巷で噂のあの商品、流行はいつもドン・キホーテから。新聞購読者様優遇、チラシ情報だって折り込み日以前にご提供。チラシ情報も一足早く LINE でお知らせ。微笑みを提供する CM で心の隙間を埋めてみせます。あなたの笑顔が好きだから。国民の生活をバックアップしたいんじゃ。ドンキちゃんが LINE を始めるんですか。もう困るな、鬼に金棒じゃないですか。ドンキが LINE？ あ、絶対友達になりますよ。もう俺ぐらいのレベルになると、まあ、大体1日4回ぐらいはドンキ来ますね。朝昼バンバンですよ。LINE ですか。LINE？ ドンキは、はい、好きです。 ありがとうございます。はい、ドンキが LINE に。いいよ、ドンキは、ドンキ大好き。飲みに行く前もドンキ、飲みに行った後もドンキ。 LINE もう やればいい。あ、今の、あ、LINE？ おう、あ、わかる。あ、ドンキが LINE するの？あ、すごいじゃない。もうみんなでトゥゲっちゃいましょう。あ、わかんないの？トゥゲザーみんなで。はい、 LINE 楽しみですね。ドンペン、あんな声だったんですね。すごく楽しみです。それでは今日の刈り上げニュースでした。